そこね、タケノコがいっぱい生えてね、食べ放題なんだよ。え、タケノコいっぱい取っていいんだよ。え、持ち帰れるの食べれるの、はい。すごい、すごいよね、この輪は幻想的な。147、はい、9番で打ちます。9番。センターからドローかかったら最高。上がりすぎたか。届かない、これは。あ、届きましたよ。届きました。めっちゃ後ろに届きました。ここです。あ、このティーグラウンド、あのベリーサイダーで錯覚に、結構お前づらい。ボールだけを信じてやる。来たよ、これ。どうだろうか。来たよ。あ、どうだろうか。ちょっと上げてるね。今いい当たりだった。すごい綺麗だった。おー、シャンクしたよ。真ん中だね。静かに。いいじゃん、真ん中だね。ほら、綺麗にこう、ここ波紋がこう、ボハーンって出る。あっちありますよね。ない。じゃあ、ここから行こうか。あ、もう一回ですか。さっきあれやもんだな。ゆりちゃん、大丈夫よ。よし、気を取り直していこう。気を取り直して、しっかり打ちます。大丈夫か。やった。右に戻ってね。でも向こう側から出る。向こう側で入ってて、あっちから打てる。はーい、はーい。曲がらない。うーん、まっすぐ抜けました。今日はなんかグリーンに悩まされてますね。ライが読みづらいというか、いや、いいグリーンなんだと思う。じゃあ大事なパパットです。しっかりね。やべえ、両方見える俺には傾斜が両方ある。よし、まっすぐね。まっすぐしっかり打ったら入るよ。うん。きたー、勇気。さあ残り2ホールです。はい、これはしっかり真ん中捉えたいけど。大トラブルがからの日野さん期待してますよ。ね、はい、ね、確かに。あんなとこはどうやって。まずい。トラブルも、もろともしない日野さん期待してます。はい。いや、でもありますよね。試合出てても、ね、そうそうそう、ゲーみたいな。でももうそこで気持ち切り替えて。ちょっと飛ばそうという欲が出ちゃいましたね。出ちゃいました。ちょっと引っ掛けちゃったかな。ゆりちゃんも気持ち切り替えていこう。はい、そうですね。このホールは、ナイス。復活。逆気。おー、出てきた出てきた。フェアウェイ。来ないよ。いいよ。ゴルフとファッションについて、ちょっと2人は得意なので聞きたいと思います。男性に、よくみんなに言われるんですよ。いい写真撮り方と言いますか。おー、写真写りの話。はい。おー、なるほどね。やっぱりこう、みんなこう、ドーンって立っちゃうじゃないですか。なるほどね。やっぱ、確かに確かに。そうそう、なんかね、みんなやっぱこうカッコつけようとすると余計緊張するし、自然体が一番こういいと思うんだよね。自然体。そう、逆に なんだろうな、力を抜くというか、カッコよく しようとしないで普通に立とうとした方がいい。へー。なんかみんなこうなんかこうキュッとこういうことをやったりするから、なんか逆に硬くてなんか。あの緊張した お父さんみたいになっちゃうんだよね。でもなんかこういう人もいるじゃないですか、普通に立ちすぎてなるのみたいな、
なんかないですか、あの左右じゃないけど左右違うようにバランスを、うん、例えばまあこっち側にポケットを入れるとか、これ分かりやすいよ、手こっち出してとか、うん、左右がこうやって同じになるからなんか変になっちゃうからなるほど、はい、右足は前、うん、左足が前かどっちかとか、まっすぐで言ったからなるほど、ない、はいはい、そのぐらいかな。このラインに出してってフェアウェイに出たらあと何ヤードぐらいですか？270ぐらいです。お手です。フェアウェイ出ました。やったー、よし、3なんでしょう。きついなこれ、これは難しい。普段どういう風にコーディネートを意識して組んでいますか？コーディネートは何だろう、テルサは聞いちゃった聞いちゃった。俺が話をしちゃうと、うん、最近自分がちょっとハマってるのは、うん、同色、まあね、あ全部いい、そうグレーとか黒とか、はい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 、下手すりゃ白みたいな、うん、全部同じ色にするっていうのもあるけど、基本的には僕は色を3つ、うん、なるべく3色以内というか3色ぐらいでまとめておく。あーなるほどね。4色は本当にポイントでちょっとやるぐらいで、うんうんうん、基本的に3色ぐらいでまとめたいけど、そうでもまあちょっと派手めの方は、ね、うん、柄とかをなんかゴルフ場だからね、うん、これみたいに赤ネイビー白みたいな、うん、今日はちょっとねリンゴル着てもらいました、日野さんには。いや本当にこれね、うん、めっちゃシャネこのパターンって言っていいのかな、うん、これありがとうございます。なんかやらせみたいになっちゃって本当にやらせみたいになってるけど俺着た瞬間これすごいなって言っちゃって、すごい着心地がいい。やっぱね、あの涼しそう、生地も、うん、生地もすごい涼しくていいんだけど、やっぱね、あのゴルフウェアってやっぱスポーツのスポーツウェアじゃん、うん、だからやっぱこうパターンというかその形ってすごい重要だと思うんだけど、ね、ストレスなく回れるのが一番、おしゃれ、スタイルもよく見えるし、なんか動きやすさも考えられて、俺ね本当に気に入ってんだよ。ありがとうございます。いやもう本当朝からパターンがって言ってくれて本当そんなに褒められたことないですもん。ゆりちゃんホールです。ゆりちゃんセカンドナイスでグリーンそばまで来たんでアプローチします。お、いいんじゃない。おーおー早いね。全然皆さん見えます？うん、大丈夫、ありがとう。お、いいんじゃない。曲がらない、まっすぐ、まっすぐだったね。あー、やばいか。 OK。 これ上げてるね、うん、風は左から左のバンカー、はい、あのバンカーとバンカーの木狙いから軽くドローが立って最高なんだよな。はい、うん、あーやっべー。でも多分あそこ広いですよ、越えてしまえば。あー、リカバリーからのいけポーチャ引っかかってるよ。引っかかりましたね。また帰ってきちゃった。いいよ、ナイスショー、よかった、いいとこ、ありがとうございます。
ションって普段着ないような服結構着れると言いますか、うん、そういうのあるじゃないですか。コスプレだよね。コスプレ、ね、憧れはその私生活で例えばカップルのリンクコーデとかちょっと恥ずかしいじゃん。恥ずかしい。なんかゴムだったら平気なんだよ、ね、うん、4人で合わせたりとか。ごめん、僕うちら夫婦ちょっと意外にリンクよくするんですけど大丈夫ですか。あ、そうだよ。違う違う違う、よくリンク、あの娘も含めリンクするんですけど、そういう風にね。やばい、言われちゃった。体使わないで。うまーい。完璧でしょ。あと待った。免疫に救われる日だ。持ってった。持っていきました。ゆりちゃんが好きなゴルフ場はどこですか？イーグルポイント好きです。おー。うん、大好き。好き。なんか見晴らしもいいし、うんうん、まあ、割とこうちょっと広く見えるじゃない、うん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 、難しいけど、うんうんうん、気持ちいいから好きです。うまーい。ちょっと違うけど、よっ、よし、うん、よかったら、まっすぐでよかった。お疲れ様でした。お疲れ様でした。いやー難しいね。なかなかパットが入んないから、うん、リズムが、うん、なかなかね、つかめなくて。パター大事ですよね。まあ、パター入ってる時はね、どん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 ミスが出るんだけど、いい時もあれば、悪い時もある。だから、うん、やめられない。やめられない。止まらない。止まらない。そう、なんかでもいいやって時にいいショット出たりすると、そうそうそう、まだね、そう、最後にもう本当もうしばらくゴルフクラブオフからとか言ってて、うん、ボーンってなってる。明日もそう、不思議だよね。不思議だから面白い。本当に不思議なスポーツです。うん、後半はちょっとね、面白いことをやろうと思ってるので、2人とも楽しみにしててください。はい、はい、じゃあ皆さん、なんだろうね。面白いこと、何だ。足引っ張らないようにして、なんかコスプレとかすんのかな。着ぐるみとかすんの。着ぐるみとかかもしれない。はい、では皆さん後半を楽しみにしててください。じゃじゃーん、中華そばです。いただきます。ランチがものすごく美味しそう。美味しいんです。二人は鉄火丼で。鉄火丼です。鉄火丼です。私はラーメンです。いつもいつもラーメン。いつもラーメンなの。麺類。麺類大好き。ラーメン本当に美味しそう。美味しそう。匂いがいい。そうなの。醤油なの。醤油なの。いただきます。あ、ちなみにメニューには載ってませんので、皆様の注文されるときはラーメン載ってなかったよね。これやっぱなんでラーメンがあんのと思って。頼めるの。そう、頼めるの。すごい、なんでメニューないんだ。普通だね。いただきます。普通だね。いただきます。おいちい。ちょっと気を取り直そう。気を取り直そう、食べて、ね、なんでゴルフだけ握るって。ね、お父さんもでも左利きで右打ちだから右でやった方がいいぞって言われて。むしろ左で打てる。あー、打てるかも。打とうと思えば。今度やってみよう。打てるとそこね、両刀で。いやでももう結構もうずっと右で打ってるからね。すごいね。でもなんか結構プロでもね、左左利きの人、ジョーダン・スピースとかも左利きやとか。で右打ち、ね、右打ちに。ミケルソンは逆でしょ。知らなかった。あえてそれがこっちが左軸っていうか利きだと、うん、まあ、あ、それがうまくできるって言いますか。そう、意外にそうなんだね。